午後から呼び出したので、遅れちゃった。今日君を屋上に呼んだのは、ちょっと待って。緊張したから、一回、深呼吸させて。よし。じゃあ、言うね。ずっと前から、君のことが、好きでした。よかった。付き合ってください。本当に。よかった。安心した。力が抜けちゃった。絶対、君のことを幸せにするから。だから、